こんにちは。ハードリセットインフォチャンネルに戻ってきてありがとうございます。今日の動画では OPPO Reno 13でキーボード言語を変更する方法をお見せします。まず、キーボードが表示されるアプリや何かを開いてください。次には設定を意味するギアアイコンをクリックします。ここで言語に進んでください。次にキーボードを追加をクリックします。ここで希望する言語を選ぶことができます。次に完了をクリックします。変更を行うと地球のような世界アイコンが表示されます。ここに言語があります。以上です。ご覧いただきありがとうございます。いいねを押してチャンネル登録、フォローを忘れずにもっとチュートリアルをチェックしてください。さようなら。